電気を全部消した部屋でドライヤーだけ使うと声が聞こえる呪われたコードをあのねこれ君だけに聞いてほしくて夜中に電気を全部消してドライヤーだけをつけるっていう儀式があるの。ただの風の音に思えるけどよく聞くとやめてとか入れよって声が混じってるって言われてるんだ。でねこの儀式途中で明かりをつけたらダメなの。うっかりして実際にやった子が次の日学校に